ご視聴ありがとうございます。今回は街中に隠れる遺構のご紹介です。街の真ん中を貫くバス路線の途中に現れる道路の正体と、そこに残る痕跡、変わりゆく景色を丸ごと解説します。路線の一番最後に出てくる意外な痕跡にも注目です。ここは九州唯一の大手私鉄、西鉄こと西日本鉄道の起点、西鉄福岡天神駅です。ここは JR 線などが集まる博多駅からは地下鉄で3駅離れているものの、博多の繁華街は天神の周辺であり、一日中賑わっています。西鉄は、ここ福岡天神を起点とする天神大牟田線と、支線の太宰府線、天城線、そして飛び地路線の貝塚線で構成されています。この西鉄の路線網も今回の話に関わってきますが、ここから乗るのは西鉄電車ではありません。駅前に多数乗り入れるバスの方です。バス路線がくまなく張り巡らされ、バス王国として知られる博多、天神はこれらの路線の結節点であり、日中でも大量のバスが行き交っています。西鉄福岡天神駅の北東にある天神交差点は、大通り2本が交差する交通の要衝。この周りには天神と名の付くバス停だけでも何カ所もあり、初見ではおよそ乗り場にたどり着けない場所です。そして私が目指すのは、福岡天神駅のすぐ横にある、天神高速バスターミナル前バス停です。高架機である福岡天神駅の上には高速バス専用のターミナルがあり、路線バスの停留所は地上にあります。市内各所へのバスが発着し、平日の朝には乗り込む人と列に並ぶ人で混雑しています。そしてこのバス停、乗り場が3つあります。1A と 1B はエレベーターを挟んで隣同士ですが、1C は少々離れています。もともと天神とつく乗り場が大量にある上、乗り換えアプリによっては、乗り場が1としか記載されていないものもあります。系統番号が途中で変わるものもあり、初心者には戸惑うことばかりです。私も最初は乗り場を間違えたのは内緒です。私が乗るバスは、1系統、箱崎3丁目行き。この停留場から出発するバスの中では、比較的短距離で終点に着く系統である一方、普通と快速の2種類があります。このバスは、後ろ乗り、前降り。前のバスが止まっているので、停留所の手前で降車客を降ろしてから乗り付けてきます。お待たせしました。一番左の車線から右へと巧みなハンドルさばきで移り、先ほどのカットにあった天神交差点を右折。博多の中心街を突き進むこの路線は、どのような路線なのでしょうか。このバスの経由地がこちらです。天神を出た後で東に向きを変え、そのまま北東に抜けていく系統です。そしてこの系統は、福岡市地下鉄の路線のほぼ真上を走っています。途中の中須川端までは空港線、そこから先は箱崎線の線路にほぼ沿うように走ります。地下鉄よりも所要時間がかかる上、博多駅には行かずに逸れていくルートのため、天神を抜けたこのバスは乗客が徐々に降りていく一方で、途中のバス停から乗り込む人はほとんどいません。快速だと終点まで標準で21分、普通だと26分かかります。なんだかバス動画のようになってきた今回、ここからどうなるのでしょうか。10番目の停留所である、警察本部前、九大病院入り口を発車です。ここは地下鉄箱崎線の駅のほぼ真上にあります。天神交差点を右折してからここまで、地下鉄の真上を走ってきたバスは、この先で線路から逸れていきます。道路は緩いカーブで左に曲がり、線路もその下を通ります。そして道路が左カーブする中、さらに左に見えるのが、バス専用道入り口の文字。バスはこの専用道に入っていき、地下鉄から離れます。そしてここを入ってすぐの場所、信号の手前にあるのが、次の前出し通り停留場です。一旦この先まで乗ってから折り返してきます。バス停自体も随分静かで、到着するバスから降りる人はいません。天神とは違って乗り場はこの1箇所だけで、本数も圧倒的に少なくなります。そしてこの小さなバス停で注目すべきが、この足元。バス停の周辺だけ地面が盛り上がっており、島のようになっています。この微妙な高さと、細長い形状。そして表面の石、というより石畳。さらに極めつきは、横に出っ張っている部分のさらに横にある、このレールです。そう、これはかつて、路面電車の安全地帯だったものを、そのままバス停に転用したものです。
ここを走っていた路線が西鉄福岡市内線。かつて福岡市内にあった路面電車です。明治時代に開業した路面電車は徐々に路線を伸ばし、最盛期には7つの路線を抱え、営業キロ 32.2 キロを有していました。現在では飛び地路線となっている貝塚線は、かつては市内線を介して他の路線とつながっていたのです。このうちここを走っていた路線が、その名も貫通線。なお、このバス停の名前は前出し通りですが、路面電車は前出し電停でした。その後、1960年頃から自動車が増加し、63年の道路交通法改正で軌道時期内の通行が容認されると、路面電車の定時性はなくなり、優位性は急速に失われます。また、市の中心エリアが広がるのに伴い、旧市街の一角に拠点を有する路面電車は、その発展に取り残される面も目立ちました。1968年における福岡市内線と、同じく西鉄が北九州市内で営業していた北九州線の県内の輸送シェアは、10年前の3分の1程度にまで落ち込みました。また、乗務員あたりの乗客数が一般の鉄道より圧倒的に少ないこと、運賃自体が安いことから、売上に対する効率がどうしても劣ります。運賃値上げもままならない中、設備投資や人件費の上昇は路面電車部門の収益を圧迫し、67年以降は営業赤字になりました。合理化策も打たれ、福岡市内線では70年2月までにワンマン化が完了し、11カ所あった操車場すべてが71年11月までに無人化されました。運賃値上げも行われたものの、赤字を埋めるまでには至らず、これ以上の合理化には限界があったことから、路面電車は廃止へ向かいます。73年1月、渋滞悪化に見舞われていた吉塚線が、住民の要望によって廃止になります。明治時代に開業し、一時は石炭輸送も担った路線でしたが、時代の流れには抗えませんでした。その後、残りの路線も廃止へと向かいます。地下鉄空港線のルートと重なる貫通線 11.9 キロ、呉服町線 0.8 キロと、空港線建設に伴って車両が増え、渋滞が激化すると見られた城南線 5.0 キロが74年11月に廃止されました。そして1979年2月、地下鉄箱崎線と重なる貝塚線 3.3 キロ、中心部を囲む循環線 7.0 キロが廃止。最終日は運賃が無料とされ、大混雑となりました。明治43年に開通式を行い、一時は福岡市内の交通を担った福岡市内線は70周年を前に全廃されたのです。そして貫通線が運行されていた場所のうち、前出し電停の手前あたりから始まる区間がバス専用道として残されています。前出し通りバス停は電停の安全地帯を流用したもので、バス停に改造された時なのか、幅が狭められています。よく見ると、道路の外側よりも内側の方が、ヘリの部分の幅が狭くなっているのがわかりますね。なお、交差点を挟んで蓮向かいにあるバス停には、安全地帯は残っていません。このバス停の周辺にあった建物も大半が建て替えられ、当時の痕跡は薄れつつあります。バス停の横、今では綺麗なマンションが建っているこの場所には、かつて年季の入った建物がありました。そしてその傍らには、いかにも鉄道が関わっていそうな電柱が。この電柱自体は路面電車に関わるものではありませんが、多数の電線が取り付き、高さもあるため木造とすることができなかったために鉄製となった珍しい経緯のあるものです。この電柱もすでに建て替えられ、コンクリート製に置き換わっています。そしてダイジェストにもあったこの動画の見どころは、まだまだ続きます。バス専用道の距離は、およそ500メートル。そう、ここまではまだ1割程度で、この専用道はまだまだ先に続いているのです。バスがすれ違うことのできるこの幅と微妙にきつい曲線、一般の鉄道ではなく路面電車の軌道跡であることがわかります。もともとここが併用軌道ではなく専用軌道だったため、跡地は一般の道路にはされず、バス専用道になったようです。そしてここは、自転車や歩行者も通行できません。全体の半分ほどの場所で、片側2車線の道路と交差します。相変わらずバス専用道が続きますが、向かって左側には歩道がつくようになり、景色が変わります。途中には謎の木製の杭もあり、いろいろと痕跡が残っていることが伺えます。それと映像を取り損ねてしまいましたが、場所によっては福岡市内電車のマークの入った鉄製の杭もあるなど、廃線から40年以上経った今でも、遺構は残っています。
そして先ほど通り過ぎたのが、箱崎バス停。地下鉄箱崎線の箱崎宮前駅のすぐ前ですが、バスと地下鉄の経路がほぼ同じため、ここで乗り換える人はいないようです。地下鉄の駅は一面二線の平凡なものですが、改札口には臨時改札が大量に並び、少し離れた場所には、通路丸ごと臨時扱いとなった改札もあります。箱崎宮はこの東に300メートルほどの場所にあり、参道はバス専用道と直角に交差しています。そしてバス停を少し進んだところで、バス専用道は終わりを告げます。参道の部分はすでにバス専用道の外であり、参道を一般車両が通行する場合もあること、この先の交差点との間に箱崎宮の駐車場があるのが理由ですが、交差点を進んでそのままバス専用道に乗り込んでくる車両もあるらしく、前出し通りバス停の前にあった入り口側とは違い、バス専用道であることをアピールする看板が大量にあります。なお、上にある門型の看板には、古いレールが多用されています。そしてここから、道路は普通の一般道になります。この道幅からして、ここも専用軌道だったようですが、場所によって扱いが異なるのが面白いですね。箱崎バス停から600メートル余り、終点の箱崎3丁目に到着です。なお、JR 鹿児島本線の箱崎駅は東に400メートル、地下鉄箱崎線の箱崎旧大前駅は西に300メートルほどの場所にあり、どちらの駅前にも乗り入れない、微妙な終点です。なお、軌道自体は目の前の交差点を右にカーブしながら横切り、さらに先まで伸びていたようですが、それでも箱崎駅までは乗り入れない路線でした。これは、かつての箱崎駅が、現在よりも500メートルほど南、箱崎宮のすぐ横あたりにあったのも関係しています。バス専用道が終わりを告げ、少々孤立した感じのあるバス停。ただし、路面電車の痕跡が残っていないように見えるこの先に、見逃してはいけない痕跡があります。道路を横切った向こう側、路面のアスファルトのひび割れの下に見えるものこそ、かつて貫通線の軌道に敷かれていたレールです。このひび割れは横に続いており、レールが続いていることがわかります。その近くにあるアスファルトが剥がれた場所の下には、石畳らしきものも顔を覗かせています。路面電車の軌道を道路に転用する場合、工事期間を短縮するため、レールなどを残したまま、上からアスファルトで固める場合があります。この区間もそのような工法で建設されたらしく、アスファルトが劣化して剥がれた場所に、過去の遺構を見ることができます。また、箱崎宮付近で貫通線と並走していた貝塚線の線路跡は、歩行者専用道路などとして残っている部分もあり、当時の面影を味わうことができます。一方、マンションになった電停の向かいの建物のように、今ある施設や遺構も、いずれ姿を変えるかもしれません。そうなる前に、一度訪れてみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。